私うちの会社の人にね、服買ってきてって言ってるから、会社の人が買ってきたのを着てるんです。その時いろんなこと言うとね、合わせるのが大変なんです。だから、黒いのがいいよっつってくと、冬でも夏でもずっと黒いの買って。なんか、ちっちゃい時から、わがまま言うのが嫌いなんです。うちの母は、男は、着るものと、寝るとこと食べるもの、この三つに文句言っちゃいけないんだよ。どこでも寝れて何でも食べれて着るもののことは言っちゃいけないよって、育てられて、そうするとこの三つ我慢すると大概のことはなんかでもそれが身についちゃったっていうか、だからあんまり着るもののことはね、何が着たいとかって言ったことないんです。まあ、自分でこれ欲しいっていう、ちっちゃい時から欲しいもんないから買い物とかしたことないんです。だからなんか欲しいって思ったこともない。買い物も行ったことないんです。せいぜい本屋さんに行って本買うぐらいで。一回本買った時ね、本屋さんが後ろから追っかけてきてね、したら、お釣りをもらわなかったらしいの。そしたら、お釣りもらわない人って稀にいるんだって。で、俺の場合、お釣りも本も忘れてきたのね。感情だけ払って、そんなね、日常生活です。今日は気楽に話します。こんにちは。いつも視聴ありがとうございます。ついてるチャンネルです。今回の斉藤ひとりさんのお話は、神様から聞いた成功する方法について、最後に魂レベルが上がると起こる5つのこと、霊格の高い人の特徴についてお話をさせていただきます。このお話が良かったら、グッドボタン、チャンネル登録、コメントの方よろしくお願いします。それでは、どうぞ。今日はね、信じられない話から始めます。5日ぐらい前にですね、明け方ぼーっとしてたらね、ぼーっていうより、夢が7割で、起きてんのが3割ぐらいの、本当にぼーっとしてる時です。神様の声がしたんです。怪しいでしょ大丈夫？そしたらね、神様がね、面白いこと言うのね。で、神様ってね、面白いこと言うの、本当に。だからね、言われた通りにね、神様の言葉って短いからね、言われた通りに話すね。特別な才能もなく、特別な努力をするのの嫌な普通の人。あ、神様って特別な才能もなくて特別な努力をするのを嫌な人を普通の人だって思ってるんだ。で、まあそれ感心してた。面白いこと言うな。で、その後に、普通の人の成功の方法を教えるから、伝えてくれって。聞きたいよね。なんか、私なんかだとさ、特別な才能がないんだったらさ、努力ぐらいしようよとかって思っちゃうじゃない。ね。それがね、神様は、そういう人たちが成功する方法があるから、教えてあげてっていうの。で、聞きたいじゃない、それ。聞きたくない？それでね、神様って面白いこと言うんで、で、どんな方法ですかって聞いたら、神様がね、ありがとうゲームっていうの。で、ありがとうゲームって何ですかって言ったら、最低1日4人。4人って言うと4回という意味ね。4回。月に100回。
ありがとうと言われるゲームなの。で、その時はね、漠然とこう聞いてたんだけど、後になって考えるとすごいゲームなの。だって、ありがとうって言うなら連発して言って、1000回ずつ言ってる人とかいるんだよね。だけど、言われるとなると、言われるようなことを前にしてなきゃなんないんだよね。と、ありがとうって言われる。1日4回か。それで、それからうちの人たちとか、うまくいってる人こうやって見てるとね、ありがとうって自分も言ってるけど言われてるんだよね。人からも。それで、その話をこの前最近仲良くしてる寺田さんという方にしたら、ちょっとその時まで忘れてたの、その話。で、伝えてよって言われたのに忘れちゃうとか、俺もすごいとかさ。それで、いやー、面白いお知らせが来たんだって言ったらね、そしたら、寺田さんと和也くんとかが一緒にいて、それいい話ですね。1日4回か。電話でもいいんですか？うん、電話でもいいよ。昨日はどうもどうもってのはどうでしょうとか、どうもどうもダメなんだよ。感謝してますはどうでしょう？いや、ダメなんだよ。これありがとうゲームだから、ありがとうとかありがとうございますとかね。ありがとうなんだよ。で、4回以上言われた日は丸で、言われなかったし×でってこうやってやってると、会社行ってもね、夫婦でも親子でも、ありがとうって言ってもらおうと思うとね、ありがとうって言葉を相手から引き出そうと思うとね、一番簡単なのは自分が言うことね。大体自分が40回ぐらい言ってって4回ぐらい言ってもらえるかわかんないんだけど、そしたらその後ね、喫茶店で話してたんだけど、寺田さんがそこのウェイトレスさんがなんかでね、ありがとうございますって言ったら、あ、1回言われたって。すごい嬉しがってんのね。それでまたね、その話忘れちゃってたの。そしたら昨日、寺田さんから連絡があって、今日斉藤さんが川崎でパーティーですよねっていうの。それで、100回の話してくださいって言うから、100回の話ってなんだっけって言ったら、話ですよとかっていう。ありがとうゲームの話ねって言ったら、すっごくそれがね、感銘したらしいの。で、神様が教えてくれって言うから、今ね、一番最初にこの話しとかないとまた忘れちゃうといけないなと思って、ここにいる人はいろんな才能があるのかもわかんないけど、ありがとうって言われるゲームやると楽しいよ。知らないうちに俺はずっとやってたのかもわからない。今までありがとうって言おうっていう運動はね、随分あったの。1日1000回ずつ言ってる人知ってます。非常に残念なの。その人嫌われてます。自分のように唱えてるんですけど、ブツブツありがとうありがとうつってるより、1000回言うより4回言われる方がすごいのかもわからないね。で、この話噛み締めるとすごい深いんです。忘れずにこの話伝えました。今日はパーティーなんだけど、リーダー塾に日頃来てくれる人が集まってんだよって。ひとりさん来るってあんまり言わないでね。ひとりさん来るって言うとね、会いたくていっぱい来てくれるんです。でも、人があんまり集まんないリーダー塾に集まってくれる人と会いたいからね。今日はみんなにここでしか聞けない話します。女にモテ方。お金が持てる方法を教えます。私はうろうろ歩いてるのは暑いからです。
よく、ひとりさんどうやったら女性にモテるんですかって。私、彼女が10年いないんです。20年という人もいました。生まれてからで1回もいないという人。実は、そういう質問が多いんです。意外と多いんです。それで、じゃあ教えてやっからなって。どうしたら女にモテるかっていうのを男の俺に聞いちゃダメだよ。女の人に聞きな。それも自分から見て素敵だなとかいい女だなっていう人に聞いちゃダメだよ。自分から見てもこれはひどいって。これひどいなっていう人に聞きな。なんでかっていうと、これは自分から見ても相当ひどいという人すらあなたに惚れないんだよな。そこが問題なんだよ。それでね、男同士になるとね、男の人ってね、モテない人に限ってね、あんなの女嫌だとかブスだとか本当に言うんだよ。だからあんたが言ってるブスだとか言ってる人すらあんたに惚れてないよな。何か変えなきゃしょうがないよなって。お金もそうなの。私お金持ちになりたいんですけどいい方法ありますかって言うと、貯金はって言うとゼロです。ゼロ。あんたがバカにしてる5円玉とか1円玉ですらあんたのところにいたくないんだよね。そうだよね。だって1円も持ってないっていうのがそういうことでしょ。そうさ、お金持ってない人ほどお金のことをおろそかにするよね。大事にしてないよねって。女の人の性質がわかんないと、魚の性質がわかんないと魚取れないだろ。だから女の人の性質がわかんないと女からモテるってことはないんだよ。で、女の人ってね、ずるくて可愛い。ところがモテない男の人っていうのは女の可愛らしさが分かってない。だ最近女性がね、どんどん綺麗になってくる。なぜかっていうとね、別に結婚しなくてもいいわって女性が増えてきたの。で、結婚なんかどうでもいいって女性が思うと女性は綺麗なの。不思議でしょ？結婚したい女性ってね、男に合わせるの。おかしい？男の人ってね、薄化粧がいいだとか地味なのがいいだとかね、そんなことばっかり言ってんの。ところが女の人は女の人のためになんていうのかな。女性が綺麗になりたいのは男のためじゃないんだよ。女性は自分が綺麗になりたい。男の人ってね、意外とね、なんていうのかな。地味なのがいいだとか、薄化粧がいいとかね、地味臭いことばっかり言ってんだよね。それでね、男の観念を少し変えないとダメ。女の人って例えば女性がほら、キャバクラとか勤めるとするじゃない。ね。女の人がどのぐらい可愛いかをこれから教えるからね。自分の誕生日が来るとね、お客さん全部にね、グッチのバッグが欲しいとかっていう。全員に言うの。10個ぐらい集まっちゃう。そうすると1個だけ残して9個売っちゃうの。それでこれがあなたにもらったものよっていうのね。そこが可愛い。そこの可愛らしさが分かったら、これは他のやつにも言ってんだな。どうせだったら現金やろう。これでお前買っといてって言えば、もらったものを売ると半額以下なの。本当なんだよ。3分の1ぐらいになっちゃう。だとしたら、そのバッグいくらすんだいって言って、じゃあこれで買っていいなってあげた方が喜ぶ。この差は大きいよ。
結婚するでしょ。あなたがいないと私本当に生きていけないの。で、次の日ね、生命保険入れて、受け取りに自分で入れるんだよね。生きる気十分なんだよね。あんた死んでも、私はお金持ちになって生きてたよ。そこが可愛いんだよね。女性はそういう習性がある。結婚するでしょ。旦那がお給料持ってきたら、旦那のお金は自分のもんだ。だから全部取っちゃってお小遣いとかあげてる。だけど、自分がパートに働きに行ったとか、自分が働きに行ったお金を半分旦那のものだとか思ってないよ。自分のものは自分のものなんだよ。わかるかい？じゃあ皆さん一緒に。そこが可愛い。そこが可愛い。結婚しました。旦那さん一生懸命働いて、3億円貯めた。いい話でしょ？だけど、愛人ができちゃった。そしたら、別れるときに、半分どころか、あんた浮気したんだから全部よこしなさい。その方が月々いくらかよこしなさいぐらいのことは平気で考えます。ところがこれが逆にあって、奥さんが事業を始めました。旦那さんが家で料理してました。そしたら素敵な彼氏ができました。その時、別れようと思った時、奥さんが貯めた3億円から1億5000万旦那にやるかっていうと、そんなことは絶対にありません。そういう場合はどのぐらいその旦那が魅力がないか、ずーっと並べ立てて、慰謝料をもらわないのが私の愛だぐらいに思ってる。じゃあ皆さん一緒に、そこが可愛い。女性がね、男の人に別れたいって言ったときは、女性から言い出したときは、9割9分次がいます。次を決めてから別れます。よろしいですか？そこが可愛い。女の人ってね、おしゃれ好きなんです。男は女好きです。女は男大して好きじゃないです。女の人は買い物が好きです。それで、女性は買い物したいんです。だから男は結婚したら、なんでお前ばっかり背高かったりしてんだよとかって言っちゃダメですよ。悪いな、今年1枚しか買えなくても来年2枚買えるようにするからなとか。何言うかなんです。それを、なんだお前、去年のとね、去年のコートとお前ちょっと襟の形が違うだけじゃない。男だってね、この前付き合ってた女とちょっと顔立ちが変わるだけでも惚れちゃったりするんだよね。人間って、これもいけない、あれもいけないっていうより、俺と一緒になったからこれもできる、あれもできる方がいいよ。で、女性って長く生きるんです。本当だよ。飛行機やなんか起こっても、助かった方がいますって言ったと必ず女性だよ。ともかく女の人って死なないんだよ。それで、子供も育てなきゃいけない。だから、経済観念も発達してるの。で、綺麗でいたいっていうのも、女性の本能なの。だからそれを、女の人がね、曲げるような生き方したり、男はさしちゃいけない。女の人ってのはそれでいいの。女の人って経済観念が発達してるの。だから構わないよ。それから長生きするんだから、あと子供も育てなきゃなんないよ。いや、男性でも育ててる人いるけど、圧倒的に女性の方が多いからね。それで、そこが可愛いと思って付き合うと、見方が全然違ってきちゃう。ね。なんかあったらそこが可愛い。さっきね、普通の人がね、成功するのをありがとうゲームやりな。もう一個。別に俺あんたが飲んだからって、俺の生活が飛躍的に改善するとか思ってないよ。だけど、サントリーの社長に助けられたって話しながら、キリンビールで乾杯してるやつおかしいんだよ。本当なんだよ。で、
よその化粧品会社の社長に世話になった人はそこの人の使いなって。で、それが筋なんだよ。この世の中には歴然とした筋道ってのがあるんだよって。で、今更筋とかはんぺんの話ですかって言うと、筋とかはんぺんの話なんだよ。だけど、それって大切なんだよ。いいかい？自分が若い頃お金がなくてさ、定食屋行ったらそこのおばちゃんがコロッケくれたとか、ご飯普通の人よりちょっと多くしてくれたとかっていうことがあったら、自分がね、大会社の社長になろうが、総理大臣になろうが、そこの町行ったらそこ行って、コロッケ食うの。わかるかい？筋通すって、団子だってコロコロ転がっちゃうのは筋が通ってねえから。それでね、筋の通った生き方しないとね。いや、俺総理大臣になったけど、おばちゃんとこのコロッケ忘れられないで来るんだよ。それを、あっちのコロッケが5円安いだとかさ、こっちがうまいとかって言うけど、そのうまいコロッケ屋は、あんたに何かしてくれたかって。何にもしてくんないんだよって。それってものすごく大切だよねって。ちなみに、うちの会社って新小岩にあるんだよ。で、銀座マルカンって書いてあるけど、恵美子さんが銀座に店出して、名前タダで使っていいっつってから銀座ってついてるだけで、俺は始めた時からずーっと新小岩にいるんだよ。で、なんで新小岩にいるんですかって言うと、俺が創業した時から、俺を支えてくれてるパートの人って近所から来てんだよ。俺が引っ越しちゃったら、俺が本当に銀座行っちゃったら来れないんだよ。で、共にそういう人とやってきたのに、今更変えられないんだよ。うち10人のお弟子さんがいて、うちが急成長した時も、どこかいいところからいろんなとこ引き抜きましょうよって言ったとき、ダメだよって。だって、いい人材ってそこの会社でも宝なんだよ。それ引き抜いたら困るだろうって。だから俺たちはど素人の集まりかもわかんないけど、最初に集まった人たちだけで日本一になろう。いや、なれなきゃなれないでいいよって。人のまで引き抜いてきて一番になんかなりたくないよって。それで、うちの人たちといろんな知恵出したりいろんなことしながら歩んできたんだよね。だから、筋通すもんは通さなきゃいけないんだよって。俺、どんなバブルの時も土地屋なんか絶対買わなかった。よく土地が下がるの分かりましたね。もうじき土地下がるよって言ってたんだよね。下がるから買わなかったんじゃないよ。下がるの分かってんだから売り逃げりゃいいだけのことだよね。で、買っときゃ得だよね。だけど、うちの会社支えてるって普通のサラリーマンの人なんだよ。みんなサラリーマンの人から金儲けといて、その金もっと増やそうと思って土地買うと、本当にサラリーマンの人やなんか困っちゃって、どんどん会社まで2時間もかかるようなとこへ行かなきゃなんないんだよ。で、そういうことするってのは、自分の会社助けた人にそういうことするってのは、天に唾すりゃ自分の顔にかかるよって。だからそういうことってするもんじゃないよって。うちの人たちにも事業なら事業だけで頑張ろうよって。で、俺たちに、マルカンの人間にとって一番必要なことは、これ、マルカンの人間だけじゃないと思うよ。貧乏するのは恥ずかしくないけど、貧乏した時助けてくれた人のことを忘れたら恥ずかしいよな。苦労するのは恥ずかしくないけど、苦労した時助けてくれた人のことを忘れたら恥ずかしいよなって。だから、会社行ったらさ、自分がコピーの取り方一枚本当にわかんないことを教えてくれた人とか、優しくしてくれた掃除のおばちゃんとかいろんな人いるんだよ。俺はおかげさまで北海道行ったらどこのお店行こう。いろんなとこあるんだよね。で、そこ北海道で一番うまいんですかとか、うまいまずいの問題じゃないんだよ。そこの人には愛があるし恩義があるんだよ。で、
もしそういうところがないなら、これから作ってください。で、すごくそれって大切なことなんです。だから、あのおばちゃんにコロッケごちそうになってっからあそこ行こうとか、ね。人間って何かそんなことがないと、もしそういうことがなくて、あっちが5円安いだとか、あっちがうまいとかばっかし言ってると、集まってくる人間が同じ波動だから同じようなのばっか自分の周りに集まってくるの。と人生って、それだけでつまらない。人間って息に感じないとつまらないよなって。で、俺が教えてる成功法則ってのはそれなんだと思ってる。うちの会社ってね、昇進にね、GN1 って書いたの。で、GN1 って何ですかって別にこの前まで言わなかったの。で、聞かれたから言ったの。義理と人情が一番。義理と人情が一番だよって。21世紀は魂の時代だって。魂の時代だって言うとね、急になんかわかんないプレイヤーで星人が出てきたみたいに、この前オーラの色は4色あるのご存知ですかって知らねえっつうの。そんなことよりも、コロッケもらったこと忘れるな。義理と人情が一番なんだよ。それが魂の時代なんだよって。今そういう人減ってきたけど、減ってきたからって、貴重品になっただけだよ。やった方がいいよって。これが、ひとりさんの成功法則なの。今日もね、リーダー塾来てくれてる人やなんかに会いたいの。本当にね、ひとりさん講演会するよって言うと、2000人ぐらいすぐ集まっちゃう。斉藤ひとりさん、ありがとうございました。魂レベルが上がると起こる5つのこと。1、感謝する気持ちが強くなる。2、パーソナルゾーンが変わり、対人関係でトラブル、体調不良が増えます。3、お金の流れが良くなります。4、環境の変化。5、人間関係の変化。魂レベルが上がると、人々の生活や認識に様々な変化が起こります。まず、感謝の気持ちが強くなります。魂の波動が高くなると、自然と周囲に対する感謝の気持ちが増え、人々はより感謝の言葉や気配りを示すようになります。次に、パーソナルゾーンが変わります。魂レベルが上がると、自己と他者の関係に新たな視点が生まれますが、これはトラブルや体調不良を起こすこともあります。お金の流れも変化します。魂レベルが上がると、内面のエネルギーが高まり、金銭的な豊かさを引き寄せやすくなります。また、環境や人間関係にも影響が及びます。魂レベルが成長するにつれ、周囲の状況や人間関係が変化し、新しい環境や関係性を求める傾向があります。最後に、孤独感が増すこともあります。魂レベルが上がると、周囲の人々と共鳴が難しくなる場合があり、自己の探求や深い内省に時間を費やすことが増えるかもしれません。本日もありがとうございました。感謝してます。